こんにちは。こんにちは。今日は、おじいちゃんに宮津の魅力について、聞いていきたいと思います。はい。よろしくお願いします。お願いします。まず自己紹介から。あ、はい。お願いします。じゃあどっちからする？あ、ではお願いします。じゃあ今さっきご紹介をお預かりしました。おじいちゃんです。本名は松尾東吾って言うんですけど、もう多分僕の知人ほぼ僕の名前知ってる人いないと思います。それぐらいおじいちゃんが浸透してます。よろしくお願いします。お願いします。この宮津の高校、宮津電教高校の建築科の3年の糸井明です。本日はよろしくお願いします。お願いします。では早速質問していきたいと思います。お願いします。今回宮津に来たのは初めて。今回そうですね、初めて宮津に来ました。はい。僕はずっと宮津に住んでいるので、外から見た宮津の魅力だったりをいろいろ聞いていきたいと思います。はい。じゃあ、今回宮津に来て、まずなんで宮津に来たか。はい。まずそうですね、僕はちょっと高校時代からなんていうんですかね、地域おこしと言いますか、地域創生にすごく興味があって、で知り合いの方に今どこが一番地域創生熱いですかって聞いたら、いやもう宮津しかないぞということを聞き、もう僕は即決してきました。そうなんですね。宮津そんな、実際に来てみて熱かったですか。実際来て、そうですね、やっぱり何が一番いいかというと、大人の方々が本気でここを良くしようという思いにあふれてる人がいっぱいいて、それを高校生だけ、高校生といいますか、若い世代に伝えようとしているのが、やっぱこれからここはどんどん熱くなっていくんだろうなと外から見て思いましたね。僕もこのクロスワークセンターに来るようになってから、周りの大人が宮津を良くしようっていうのをすごく感じて、まあ、僕もそれに貢献したいなっていうのがありますね。じゃあもう将来は宮津で頑張りたいですね。はい。まあそこはね、またね、はい、外を見てから分かるものもあるから、まあまあまあ頑張っていきたいです。頑張っていきましょう。じゃあ宮津に来て、まあ、いろいろな体験をしたと思うんですけど、体験だったり一番印象に残った風景なんかありますか。そうですね、いっぱい刺激的だったんですけど、一番残ってるのは ここら辺ですね。あ、僕も田舎で結構いいんですけど、こんな河川敷とか普通にサウナ建てて川やっていいよみたいな場所は結構ないんで、こうやって地域の人がみんな連携して昼からバーベキューという活動は結構いいなって、僕の地域にも取り入れていきたいなとは思いましたね。僕も正直こういうイベントに参加したのが初めてで、僕自身もずっと宮津に住んでるんですけど、こういう場所があって使っていい、こういうイベントをしてもいいような環境っていうのが実際はあったっていうのを知ることができて、もっと僕たち若者だったり今の人が知ることで、本当に宮津が活性化で盛り上がることができるんじゃないかと僕も改めて感じました。いやこの言葉が高校生から出てくるのが、もうこの宮津が変わってきてますというか、もうすごい発展してると言いますかが感じられて、ちょっと僕大分出身なんですけど負けてらんないなっていうのがありますね。僕も大分行ってみたいですね。お、ぜひぜひ。大分は自然豊かでいいですよ。絶対綺麗です。酔っ払いに囲まれて大変でしたね。これがそっか。いや、あきらくんもこれ終わった後に来たという、なんで来れたんですか。なんで来れたというか、来たくなってきたんですか。そうですね、もう最後までみんなと交流を深めて楽しみたな。良かったです。はい。
じゃあ最後に締めをいきますか。そうですね、どう締めどう締めていくマッスルチャンネルの締め方はできないんでちょっとどうしようかなあ、宮津に最後になる、まあ、アナザースカイですか。はい、じゃあ最初にどうぞ。はい、まあ、僕にとっての宮津は、まあ、ずっとここに住んでいて、まあ、地元ということで、まあ、地元だから好きだっていう気持ちがあったんですけど、やっぱり本当はもっといろんな魅力があって僕の知らない、それをこれから知っていけるってことで、まあ、僕にとって原点であり、より知っていきたい先の未来の場所だったりします、うん、いやすごく、ね、あ、そうですね、僕は将来やりたいことを超簡単に言うと、全国各地にゲストハウス作って、で中高生がそこに何て言うんですかね、1週間ぐらい滞在して現地の人と交流して、で学校に戻ってまた学び深めていく、例えば、まあ、ご飯一杯作るにしろ、どんだけ労力かかってこのご飯一杯を食べられているのか、これをやっぱちっちゃい時に知っておくことは、一次産業に関わっていてから、じゃあ僕のたちの時代どうしていくのかということを学んでいくのはとても大事だと思うので、まあこの宮津のは第二の故郷にしていきたいんですけど、ただどんどん故郷を増やしていって、最終的に日本全体で、まあ国内留学といいますか、そういうのを作っていけたらいいなと思います。すごい、今回はすごい体験をありがとうございます、宮津の方々いや僕もいろんな人と関わり合えて本当に楽しかったですありがとうございました。ありがとうございました。